私は大釜の核心部からさらに上流部を目指しました。そして最後あの大滝に阻まれました。あの滝壺の下まで泳いでいきましたが、その後は先ほど写真で撮りましたが、滝は私の行く手を阻んでそれ以上行くことはできませんでした。今日の西川原滝一行はここをゴール地にしたいと思います。次回仲間を集めて西川原完走、ネオまで行きたいと思います。お疲れ様です。